ねこれだけ。エビ見られてもうねえ。一言言ってやってください。食えるもんなら食ってみろ。食ってやるよ。よーいスタート。いただきます。まずは皆さんエビから手をつけています。エビはうまい。ここね、ここありますからね。プリプリですよ。大きなエビがここにありますから。残り1分です。あ、1分？